ノアの2020年が決まる2日間、ノアの 1.5 フェイツーリブート 1.5 後楽園ホール大会を実況生中継でお届けしてまいります。実況の中心がお伝えします。そして解説は佐久間和彦さんです。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。さあ、ノアの2020年戦い始め、後楽園2連戦の2日目です。昨日は塩崎豪と小川義成、2人の新チャンピオンが誕生いたしました。非常に劇的なタイトルマッチでしたよね。そうですね、もうタイトルマッチの4試合もそうなんですけど、第1試合からね、非常にこういい空気のまんま、高いテンションでね、各選手たちが試合をしていて、非常にいい 1.4 始まりになりましたよね。そうですね、はい。さあ、そんな中、今日の2日目はですね、すべてのカードを入場曲で発表するということで、これはどうなるかちょっと予想がつきませんよね。そうですね、まあ、本当にね、どんな選手が出てくるのか、まあ、昨日出た選手はね、おそらく出場するとは思うんですけど、それ以外のサプライズがあるのかとか、全くこう私たちもね、分からない状態なので、非常にこう楽しみですね。します。はい、はい、ということで、ノアの 1.5 後楽園ホール大会、いよいよスタートです。入場曲で対戦カードが発表されます。この入場曲はクワイエットストームです。シングルマッチと発表されました。さあ、先陣を切って出てきましたクワイエットストーム。分厚い肉体であります。フィフティファンキーパワーズの一人、しかし今日はシングルマッチで出陣であります。出身、腕回りは50センチあります、クワイエットストームです。おっと、これはフィフティファンキーパワーズのパートナー対決ということになりそうであります。モハメドヨネの入場テーマがかかりました。モハメドヨネ、クワイエットストームは元 GHC タッグチャンピオンチームです。ノアヘビー級のタッグ戦線を明るく激しく盛り上げるファンキー&パワー、フィフティファンキーパワーズ対決が第1試合です。ご覧のように後楽園ホールは今日も超満員、 1.4、1.5 前売り券は完売ということです。さあ、ヨネが姿を現しました。今日もド派手なコスチューム、サングラスが点滅しております。フィフティファンキーパワーズはタッグ王座は2度体感しております。タッグ歴およそ4年の名コンビ対決です。モハメド・ヨネ、さあ、第1試合はシングルマッチ20分1本勝負、クワイエットストーム対モハメド・ヨネです。さあ、佐久間さん、はい、いきなりこれは驚いた対決ですね。うん、そうですね、まあね、普段では見られない顔合わせが一発目から持ってきましたね。さあ、ゴングが鳴りました。第1試合のシングルマッチです。この2人は元 GHC タッグ王者、去年2月にここ後楽園ホールで谷口日野組からタッグベルトを奪取した実績があります。タッグ王座は2度体感しています。今クリーンな握手を交わしました。まあ、佐久間さん、この2人はタッグを組み始めて今年4月でもう4年になりますね。そうですね、まあ、最初合体した当初はね、どこまでこうね、息になったプレーが見せられるのか、育ちも違いますから、読めないところがあったんですけど、非常にね、こうマッチしましたよね。そうですね、もう今ノアのタッグといえばという、まあ、チャンピオンチームはね、ありますけど、一番キャリアの長いチームですからね。おっと、ここはお互いの手の内分かっています。ヨネのフェイントにしっかり対処していきます、クワイエットストーム。まあ、彼らにとってはね、今年は本当にベルトっていうところもね、去年はなかなかそういうチャンスがなかったのでね、はい、狙っていきたいと思うので、お互いの力をこう確かめ合うというのは新年早々いい機会じゃないですかね。そうですね、まあ、ましてや去年タッグベルトを取られた相手が現王者の中島塩崎組ということで、まあ、このチームへの借りも残ってますよね。そうですね、まあ、本当にこう勢いをつけたいところですからね、お互いに。
正面からぶつかり合ってきました。ショルダータックル合戦、2人がロープへ同時に飛んで、おっと低空のドロップキック、クワイエットストーム変化してきた。コンプリートショットです。非常にこの2人が戦うと新鮮な空気が流れます。やっぱりパートナー対決といえどもね、遠慮は全くないですよね。ストームの逆水平、身長差はだいぶあります。モハメド・ヨネが185センチ110キロ、ストームは170センチ110キロであります。しかしこのクワイエットストームの肉体というのはもう本当に鍛え込んでますね。そうですね、あのね、ちょっと怪我もあったりしましたけど、はい、まあ、やっぱりこうこのね、剛腕ですよね。そうですね、もうそれで全てをこうなぎ倒していけるという強さを持っていますからね。もともとはジュニアヘビー級で戦っていた選手でありますが、今はその面影はありません、クワイエットストーム。身長もね、決して高くないんですけど、ヘビー級で戦うにはかなりね、不利なはずなんですけど、それすら感じさせないパワーですからね。まあ、それとやはりこの気持ちが強いですよね、ストームはね。そうですね、いやいや、こっちを見ろ。ヨネが得意のチンロックの構えです。ストームの首をねじっていきます。ノアの戦い始め 1.4、1.5、2連戦、東京水道橋はプロレスで沸いております。このお隣の東京ドームでは新日本プロレスが、これまた東京ドーム2連戦を敢行しているわけでありますが、まあ、このお互いの団体がね、はい、競い合う、これはまたいいことですよね。そうですね、まあ、やっぱりね、昨日の大会を見ていてもノアの選手たちの、ね、気迫を非常に感じましたし、はい、まあね、お客さんのテンションというのも非常に高いですし、これやっぱ相乗効果が生まれているなという感じはしますよね。そうですね、はい、昨日の 1.4 の後楽ホールはまさに熱狂空間、凄まじい盛り上がりとなりました。そして今日も朝早くから後楽ホールにたくさんのファンが詰めかけております。今日も前売りチケットは完売です。さあ、その2日目の第1試合、ブレンバスター、ワイエットストームはモハメド・ヨネを投げていきました。そして低空のフライングボディアタック、クロスボディ、ここはヨネがカウント2で返しています。荒い息遣いが聞こえてまいります。ここも真っ向勝負です。ヨネのエルボー、ヨネのエルボーはね、本当に重たいですよね。まあ、しかも上から振り下ろしてきます。ストームも本気になった。チョップを連発する、ロープへ飛ぶ、バックに回ります。膝蹴りから足を抱え込む、ロシアマンバスター。ストームの中低音ボイスが響き渡る、50センチ腕ラリアットはかわした、おっとハイキック。第1試合5分が経過したところ、ヨネのハイキックが決まった。からですよね。そうですね、まあ、お互いこう、ね、普段はこう楽しさを見せるファイトをしてますけど、やっぱこの武器っていうのはね、激しい打撃であったりぶつかり合いですから、2人の場合には、はい、ここから、ね、もっと激しくなってきそうですね。しかしこのハイキックが効いたか、ストームの動きがやや緩慢になっております。いきます。ヨネがストームにかかる、助走をつけます。ラリアットかわした、おっと素早く丸め込んだスクールボーイ、そして正面からドロップキック、おっとヨネが大立ちになっているが、ラリアットカウンターのラリアット、ストーム肩を上げた。終わり、フィフティファンキーパワーズパートナー対決となりました。どちらが制するか、これは食らいたくないですね。おっと持ち上げた、ヨネ筋肉マスター、筋
ックバスターで3カウント。パートナー対決は米根に軍配です。最後はもう完璧な一撃でしたね。あ、そうですね。ちょっとその前のハイキックがやっぱり効いてた印象はありますよね。あれでちょっとストームの動きがガクッと止まりました。勝ったのはモハメド・ヨネ。第2試合30分一本勝負を行います。さあ続いては第2試合ですが、聞き慣れないテーマ曲がかかりました。これは混合に加入したばかりの新しいメンバーが入ってくるようです。12.14 混合工業で剣王あたりの新メンバーを投入いたしました。それが覇王と仁王であります。新しく誕生した混合ジュニア、覇王と仁王、その2人が入ってまいりました。混合のジュニア舞台であります。青コーナー混合210パト仁王、まずは弘樹改め仁王です。そして 2AW 元 2AW の覇王、第2試合覇王と仁王、混合ジュニアの2人が出てまいりました。さあ変わっては大原はじめのテーマ曲がかかっております。第2試合はおそらくタッグマッチになる模様です。混合と敵対する杉浦軍のジュニア選手、大原はじめ、おっと岡田です。岡田が飛び出してまいりました。ノア生え抜きのルーキーであります岡田金也、黒のショートタイツ、気合が入っております岡田金也。そして大原はじめであります。今年は杉浦軍のジュニア舞台としてラーテルズの戦いに参入していきたい大原はじめ。大原はじめがコールされました。第2試合は混合対杉浦軍のジュニア対決です。第2試合タグマッチ30分一本勝負です。さあこれも佐久間さん興味深い顔合わせですね。はい、まあ、覇王と仁王は、ね、タイトルマッチで昨日敗れていますから、はい、出直しの一戦という意味もありますし、まあ、今仕掛けましたけどやっぱり気合入ってますよね。そうですね、先に仕掛けていったのは覇王と仁王であります。覇王と仁王は昨日の 1.4 後楽園ホール大会で鈴木小太郎、小峠敦の持つ GAC ジュニアタッグ王座に挑戦し敗れました。まあ、昨日の対戦は佐久間さん、はい、2人はどうですかね、出し切れましたかね。いやちょっとねやっぱりこうチャンピオンチームのねうまさにやられたところもあったかなというところがあるんで、もっともっとね彼らはできると思いますよね。そうですね、はい、まあ、ある意味ではちょっとほろ苦いこのタイトルマッチデビューとなりました。まあ、やっぱりこうね本当はスタートで勢いつけたいコンビ結成してそういうところがあったと思うんですけど、うまくいかなかったからこそねこう目指すべきノアジュニアの頂点というのが見えて良かった面もあると思いますよね。そうですね、はい、当然負けで得たものもあったかと思います。覇王と仁王、このノアジュニアの戦いに入るべく名前を変えて肉体改造して生まれ変わってまいりました。まあ、2人の肉体を見てもですね、はい、しっかりこの解明に向けて準備をしてきたという感じが伺えますよね。そうですね、まあ、やっぱりねこうリングネームを変えるだけじゃないぞというところがねそういうところからも感じられますよ ね。 そうですね、やっぱり連携であったり個々の技にもねちょっと今までとは違うものを加えたりもしていますからね、はい、確かに佐久間さんおっしゃいますように非常にファイトスタイル出す技も変わってきました。覇王と仁王であります。ここからバージョンアップしていく、さらにレベルアップしていく、これからが楽しみです。さあ対するは大原はじめ、去年5月に強さを学びたいと杉浦軍に加入、杉浦の元で腕を磨いております。おっと覇王がハリケーンラナー、この覇王は元 2AW、
前身の海援隊道場にはおよそ合わせて8年間在籍していました。全てを捨ててここに来たとノアマットにこのキャリアをかけています。まあ、覇王もですね、佐久間さん、このノアマットでいろいろ自分を見出そうという気持ちで来たんでしょうね。そうですね、まあ、やっぱね、長く在籍した団体を離れてなおかつリングネームも変えてということですから、その決意がね、波ではないことは分かりますよね。覇王はキャリア15年、34歳であります。まあ、この覇王は顔に似合わず、ラフファイトも非常に得意ですよね。はい、そうですね、いろんなことができる選手ですよね。それはまあやっぱりこう武器なので、これをねノアマットでどこまで順応させていけられるかというところもね一つポイントになってきますよね。おっと早い滑り込んで股の間をくぐっていきました覇王、ね、今みたいなねこのスピードの部分というのはねすごく有利になってくるところでしょうしね。この2号とのタックというのはまだそれほど回数多くないんですけど、連携面とかは非常にいいものがありますね。いや息が合ってますよね、はい。この2人はまあ時代は違いますが元海援隊道場というそういった共通点もあります。ここもスピーディーな連携、反撃の隙を与えません。覇王があっという間にトップロックからミサイルキック、そして仁王がトランスリーブ、強烈に決まった。慌てて大原がカットに入る。その大原を覇王が場外に放り出しました。ここも合体していくか。おっと、止め！覇王の止め水シーダー。これ一気に勝負決めに来ますね。来ますね。そして仁王がトップロープに上がる。何があるか。おっと、スーパーダンス！ここで出た！スリーカウント取りました。一気に決めましたね。勝者、仁王。まあ、このスーパーダンス、カンクントルネードですが、まあ、ヒロキが、前身のヒロキが若い時に使っていたね、そうですね、まあ、しばらくはね、ノーマットやってから使ってなかったですよね。あまりこういう武器も出してくるというところが、あ、なんかマスクマンが入ってきました。マスクマンが入ってまいりました。赤いマスクをかぶった2人が今、謎のマスクマンが乱入であります。お、これはどういうことでしょうか。覇王と仁王の前に立ちました。お、握手を求めています。ちょっと覇王と仁王は戸惑いながらも握手を交わした。おっと、しかしこれは騙し討ち、場外に放り出した。これは誰でしょうか。おっと、ペディグリーを見せた。あ、これはまさかあの男か。ダイビングセント、ペディグリーからダイビング戦闘、これはヒットでありますが、うそうですね、あの男しかいないですよね。謎のマスクマン、上着を脱いだ。おーっと、ノサーロンが一押して、ニック統合だ。なんとニック統合、新年明けましておめでとうございます。杉浦軍の新しい仲間、そしてグローバルジュニアリーグの X ディンク統合、我々は今日試合がないので、今年もノアを、そして杉浦軍をよろしくお願いします。なんとディック統合が杉浦軍に電撃加入です。これはもう早速ジュニアリーグの台風の目となりそうな大物が来ましたね。野沢ロンガイが今日大物 X を投入すると予告していた通り、ディック統合がノアマット参戦です。まあ、覇王にもね、仁王にも、まあ、恨みはないけど、まあ、俺がリーグ戦に参戦するきっかけを作らせてもらっただけ、うん、出るからには優勝するから、うん、まあ、ワールドワイドなレスリングを堪能してくれ。
ュニアリーグ参戦が野沢論外の口から発表されました。さあ変わっては井上正雄が入ってまいります。今日は一人で入ってまいりました。これはシングルマッチに出陣ということでしょうか。斉藤昭俊と反選手会同盟を結成しております。デストロイヤー敗走脱バトルロイヤルで勝ち取りました。このデストロイヤーマスクを控えめに見せました井上正雄、今日もいぶし銀であります。さあ危険なサイレンが響き渡ります。井上正雄の相手はまさかのあの男、とんでもない男が入ってくるようです。出ました、ビッグマイク、マイケル・エルガンです。2019年11月の両国大会、あの衝撃のノアマット上陸から2ヶ月再び箱舟に戻ってきたマイケル・エルガン。一昨年はすぐ隣の東京ドームのリングに立っていた男であります。去年3月に新日本プロレスを離れ、インパクトレスリングを主戦場に活動の幅を広げております。究極の壊し屋ビッグマイク、箱舟再上陸、マイケル・エルガン。あ、これは井上正雄と一騎打ちです。さあ、はい、ちょっといや、ちょっとこれはある意味、ね、ビッグサプライズなカードですよね。異次元の対決ですね。はい、井上もちょっと、おっと、いきなり待てていましたが、この言葉は通じません。ラリアット、おっと、秒殺か、あー、スリー入った、秒殺、いや、瞬殺、あー、マサオワールドに持ち込む前に終わってしまいましたね。あっという間でしたね。ケル・エルガンがあっという間に一瞬で井上正雄を仕留めてみせました。さあ続いての入場テーマ曲、谷口周平のテーマ曲です。さあ入ってきたのは田中稔、熊野仁、ジュニアヘビー級の2人であります。3人が入ってまいりました。しんがりは谷口周平であります。まずはノアジュニアのパワーファイター熊野仁であります。そして田中稔、グローバルジュニアリーグ戦を来週に控えております。そして谷口周平です。谷口、田中稔、熊野仁というトリオであります。さあ鈴木秀樹のテーマ曲です。杉浦郡に入っております。鈴木秀樹が入ってまいりました。おっと、鈴木は一人で入ってきました。これはどういったことでしょうか。赤コーナーに陣取りました。現代によみがえる人間風車、鈴木秀樹、杉浦軍です。おっと、同じ杉浦軍に名を連ねております。あの男のテーマ曲は響き渡ります。去年ノアマットに上陸したあの IQ レスラー桜庭和志の入場であります。桜庭和志も杉浦軍の T シャツを着用しております。さあ鈴木秀樹と同じコーナーに立つでしょう。グレイシーハンター IQ レスラー桜庭和志であります。
な杉浦軍トリオは結成されました。杉浦隆であります。お揃いのこの犬 T シャツを着込んでいます。3人がまずは記念撮影です。いやー、この3人非常に豪華な布陣ですね、はい、そうですね、桜庭選手がこの T シャツを着てね登場してきて、はい、コーナーに上がってアピールしてっていうね、ちょっとなかなか普段ではね見られないような光景ですよね。そうですね。さあ対するはこちら谷口、田中実、熊野仁の3人であります。まあ、この杉浦君は非常に個性がバラバラということもあって息が合っているのかというのもちょっとわからない、そこがまた面白いんですよね、はい、まあ、個の力は申し分ないということだけはね間違いないですからね、はい、まあ、もうじゃんけんで先発を決めて早速桜庭選手が騙し打ちされたような形になってますよね。じゃんけんで負けた桜庭がしぶしぶといった形で先発、これは楽しみな川選手ね。そうですね、青コーナーは田中実が出てきた。桜庭対田中実、非常に格闘技色の強い2人の対決です。まあ、田中実も今ですね、その何か秘めたるものがあるようで、はい、このファイトスタイルをまたこう昔のねファイトスタイルちょっと戻してみようかと模索している最中なんですよね。そうですよね、まあ、こういった部分でいうとこの桜庭ってのはうってつけの相手じゃないですかね。そうですね、おっと、うん、いきなり足を取りました。ヒールホールドか。しかし桜庭がうまく回転してエスケープしています。さらに組み合っていく。これはもう格闘技の間であります。格闘技の立ち技の間、片足タックル、足を取りました。田中がうまく起き上がりました。ヒールホールドですね。そうですね、足首を決めています。ヒールホールド、しかしそれもすぐにパスしていきます。横四方を狙いましたが、さあここでマウントを取っていくか。組みついていきます。いや、道場のスパーリングのようなね、緊迫感のある攻防です。アキレス腱取りました。効かないと言いましたね俺には。まあ、アキレス腱が固めていえばこの桜庭和志の所属していた UWF インターの一つのお箱でもあります。そうですよね。ここは田中実が一旦場外におりました。まあ、思えば田中実も藤原組出身ということで、やはりこのルーツはね、はい、共通するものありますね。そうですよね、出身団体は違いますけどね、この元は一緒ですからね。そうなんですね。さあ熊野仁が入ります。熊野対桜庭という局面、これも異色ですよね。熊野がねここで何を見せられるかですね。片足タックルを狙っています。お、ここはパワーでガーッとフロントネックロックが決まっています。桜庭の関節技は危険です。杉浦が入る。杉浦対熊野です。杉浦は昨日の甲羅県大会では GAC ナショナル選手権正木民也と対戦しまして、ド迫力の肉弾戦の末2度目の防衛に成功しました。まあ、凄まじい戦いでしたよね。そうですね、まあ、やっぱり本当に調子の良さというのをいきなり見せてくれましたよね。そしてこの鈴木秀樹は昨日の甲羅県対立している剣王とタッグマッチでしばき合いました。おお、ネックスクリュー、ユニークな技を見せてきます。杉浦君は速いタッチワーク、また杉浦入ります。やっぱ杉浦君に捕まってしまうと苦しいですよね。杉浦が厳しいフェイスロックに行きます。さあ熊野がちょっと攻め込まれている。熊野はデビュー7年、ノア生え抜きの28歳です。
2019年はベルトに絡めていない自分に対して苛立ちがある1年だったと振り返りました。まあ、今年こそこのジュニアの戦いのは入ってトップを狙いたいですよね。そうですね、もう早速ね、10日からはリーグ戦始まりますからね、アピールするチャンスなんですよね。そうだね、まあ、ユニットがない分熊野はなかなかこうタッグタイトルだったりにね絡んだりすることができないので、はい、そういった部分でいうとこのシングルのリーグ戦というのはアピールする絶好の機会になりますから。そうですよ、今チャンピオン相手に弾みつけたいですよね。まあ、ただこのジュニアのユニットに入っていない分このヘビー級との戦いを多く経験してきましたので、はい、まあ、その点では前に進んでいる感じがあると本人は話してましたけどね。やっぱりこうね、もう持ち前のパワーの方もね、当然磨きかかってますし、あと打たれ強さですよね。打たれ強さね、はい、そういったところはね、着実についてますよね。さあ、谷口周平が入ります。おー、鈴木に対してボディスラム、そして桜庭を持ち上げます。もっと杉浦にぶつけるところ、杉浦かわしました。谷口がエンジン全開、桜庭に投げつけていきます。5分が経過しました。谷口は2019年は春にリングネームを本名に戻し心機一転、キャリア15年でのラストチャンスのつもりで上を目指しています。両国ではあの藤田和之を追い詰め、あと一歩というところまで来ています。まあ、谷口は2020年は去年の勢いをやはり継続させて、はい、さらに上昇していく必要がありますよね。そうですね、やっぱり一つ一つ常にね、タイトルマッチでビッグマッチに関わらずテンションの高い試合、いい試合ができてきてますから。そうですね、本当に結果だけなんですよね。一つ結果を出したら谷口本当に大化けする可能性秘めてますからね。さあ、ちょっと杉浦軍サイドがギクシャクしております。ブレンバスターを押すと杉浦が桜庭に任せます。二人でやろうというこの桜庭のアピールです。ここで決まりました。まあ、やっぱり一人だとね、谷口を持ち上げるのはなかなか大変ですよね。おっと、桜庭を押しのけて杉浦がカバー。しかしこの辺りは、まあ、杉浦軍の余裕の表れとも見て取れます。ロペトベビッグブーツ、谷口がエルボーで返します。さあ、斜めから入ってくるスピア、そして鈴木秀樹につなぎます。さあ、ここも注目の絡みですよね。そうですね、鈴木がワンハンドバックフリーカー。鈴木は去年ノーマットに再上陸しまして、ダブルアームスープレックスの体勢、武闘派杉浦軍の一翼を担っています。ロビンソン仕込みの奥深いテクニックを今日も見せるか。これも複雑な関節技、そして足をかけて素早く密着させて、あ、万事固め、万事に行きます。がっちりですね、これは。いや、がっちり決まってますね。青コーナー、これをカットする分断作戦に出ました。鈴木秀樹と谷口が一対一になっている。エルボースマッシュ、鈴木はロープへ飛んでいく。谷口ポースラム、大きな2人の対戦です。お、熊野が谷口を呼んでいる。自ら志願して入った、厳しい表情。鈴木にバックエルボー。エルボーからブレンバスター上がるか。鈴木は113キロある。いや、上げたい、なんとか。いや、しかし逆に持ち上げられてしまった。ツームストンの体勢、しかし抵抗している熊野、背後に着地した。おー、大キック、田中ハイキック、谷口ヘッドバット。さあ、そのアシストを受けて熊野がブレンバスター、巨体を投げ切った。鈴木カウント2で返します。熊野一気に行く。おっと、アルゼンチン狙い、しかし素早く切り返す。鈴木エルボースマッシュ、
勝ち上げていった。あー、食べないぞー。ダブルアームスープレックス。人間風車炸裂。一発で仕留めました。最後までいかがでしたか。いや、熊野もね、いいところを見せてくれましたけど、あれを食らってしまってはというね、やっぱり鈴木の人間風車一撃必殺するところを見せてくれましたね。熊野の奮闘もありましたが、終わってみれば杉浦軍の快勝であります。この豪華トリオ、鈴木秀樹、桜庭和志、杉浦隆。最後は鈴木秀樹がダブルアームスープレックスで熊野を仕留めています。おっと、またじゃんけんをしております。これは何のじゃんけんでしょうか。率いる反体制軍団金剛、金剛のテーマが流れました。体制に反対、己の信念を貫き通すことこそが金剛の理念。俺たちがこのリングを輝かせてみせる。金剛の強い思いはフォアマットを変え始めております。さあ、稲村が先頭、そして正木田宮、しんよりは金剛であります。赤い軍団に入ってきた。まずは稲村芳樹、そしてよみがえった獄門旗、正木田宮です。金剛のリーダー、箱舟の新しいカリスマ剣王です。赤い軍団、紅蓮の炎を思わせる赤は革命の色。この真紅の色合いが男たちの燃える志と重なります。金剛です。おっと、聞き慣れたテーマ曲がかかりました。館内がどよめいております。越中史郎、キャリア41年の侍が入ってくるようです。さあ、越中が一体誰と入ってくるのか。先は闇の、おっと、アキラだ。そして斉藤明俊、これは平成維新軍だ。斉藤明、越中であります。平成の時代を駆け抜け令和へ入っても、未だその維新の炎は燃え続けております。令和2年ノアの 1.5 に平成維新軍建山。まずは明、そして斉藤明俊です。黒い道着をまとっている。2020年も気合十分、男越中、侍越中四郎であります。さあ、続いての試合は金剛対平成維新軍の6人タッグマッチ、30分一本勝負です。いや、佐久間さん、平成維新軍が出てくると思いませんでしたね。そうですね、まあ、反体制としてね、こう戦っている金剛の相手として、はい、これはね、用意されてきたということですからね。なるほど、確かにこの反体制という部分でね、はい、平成の時代をね、こう駆け抜けてきた平成維新軍との戦いで、はい、金剛はここね、やっぱりどんなファイトを見せられるかですよね。まあ、本当にこの意志の強い2つの軍団ですので、はい、そのね、気持ちをいかに貫くかというね、そういう気持ちの試合になりますね。越中、気合入ってますね。越中が先発を買って出ました。男越中、今年でキャリア41年、61歳です。後半にはたびたび上がっているジャンピングヒップアタック、かわしました。ショルダータックル。さあ、北宮が行きますが、アキラがドロップキックです。場外戦になりました。依然として越中が果敢に攻め込んでいます。平成維新軍はどこのリングに行ってもスタンスが変わらないというところがすごいですよね、はい、そうですね、平成維新軍は90年代に反選手会同盟からこの発展して誕生したこのユニット、新日本プロレスを敵に回して反体制として一時代を築きました。そのリーダーがこの越中四郎であります。さあ、その越中が
北宮のサミングです。赤コーナーアキラが入ります。アキラはキャリア35年、53歳、1985年新日本プロレスでデビューし、90年代に平成維新軍に加入しました。まあ、このアキラは坂田さん、まあ、東魂三銃士と同期なんですよね、はい、そうなんですよね、まあ、非常に長いキャリアを、ね、誇ってますけど、グッドシェイプですごく、ね、いい状態作ってますよね、まあ、若々しいのでこのレジェンド感があまりないですよね、はい、そうですね、全く変わらないですよね。さあ、そして放送席、ここからは先ほど試合を終えたばかりの杉浦隆史選手に加わっていただきます。杉浦さん、よろしくお願いします。よろしくお願いします。杉浦選手、先ほどの試合、はい、杉浦軍で、はい、まあ、強力な布陣でしたけれども、はい、なかなかあの桜庭選手がちょっと戸惑ってましたけれども、いや、もう連携としては最高な、あれが最高なんですか、思っております。あ、そうですか、はい、なんかこう不思議なこうちょっとチームですよね、杉浦軍っていうのは。そうですね、まとまりあるんだかないんだか。そうですね、はい、あれまとめようとも思ってないんですか。いや、もうまとまんないんで。まとまんないんだ。なるほど、はい、もう自由にということですよね、はい、で、あのみんなあのお揃いの T シャツ着てたんですけども、そこはまとめていきたいです。あ、それだけは、はい、あれなんか一部ではあの杉浦選手が桜庭選手にあのちょっとこう買わせたみたいな。いや、シャワリだから安いでしょ。シャワリで、シャワリ、今日よろしくお願いします。お願いします、はい、生、はい、生、今日生です、はい、あ、じゃあ今日作るの、はい、そうですね、横割関係なんですけど、はい、配慮してください、はい、さあ、試合は激しくなってきました。トシと稲村良樹であります。あ、フライングでキックです。斉藤もね、今こう反選手会同盟掲げてますから、このね、一緒の時代を生きてきた選手たちとここで戦うことによってまたエネルギー燃えてくるかもしれませんよ ね、 まあ、ある意味ではこの腰中に一つ気合を入れてもらおうというそういった意味もあるかもしれません。おっと、ここはもうあうんの呼吸であります。さて、杉浦選手、はい、今日はもう本当にサプライズがたくさんなんですけども、そうですね、平成新聞が出てくると思いませんでしたね。まさか ね、 ねえ、この令和の時代に、おっと、腰中ひっぱたく。でもやっぱ相変わらず連携はいいですよね。いや、本当ですよね、久しぶり組んだとしてもね。今のもかなり顔面にフィットしてましたね。腰中は杉浦さん61歳ですよ。すごいです ね、 ね、そう考えると杉浦選手も驚異的ですけど、まだまだ先がありますね。いやいや、まだまだありますね。ね、はい、さあ、その腰中、あ、太鼓の乱れ打ちです。懐かしいです。いや、そうですね、この令和の時代に、ね、まあ、でも杉浦選手、この変わらないということがまたすごいですよね。いや、そうですね、それがいいですね、この令和の時代に、はい、ヒップドロップを落としていきます。今後もね、連携いいんですけど、平成新軍の方が今のところこう流れがいいですよね。そうです、なんか飲まれてますね。ちょっと気持ちで押されてますかね。ヒップドロップ、腰中も続いていきます。斉藤は今ノアで反選手会同盟を立ち上げました。反選手会同盟は平成新軍の前身となったチーム。まだまだ小さな力だけど大きな希望につなげていきたいというふうに斉藤は話していました。滞空時間の長いブレインバスターです。杉浦選手、この斉藤が今反選手会同盟を作っているわけなんですけど、はいはい、まだね、メンバーは見てませんが、この動きはどういうふうに見てますか。いや、なんかきっかけになればいいと思ってますしね。あの、多分斉藤選手も今の現状に満足いってないんで、ね、行動を起こしたと思うんでね、はい。斉藤明俊は今年キャリア30周年、しかしまだまだ戦う気持ちは衰えていません。稲村がショルダータックルで斉藤を倒した。剣王が入ります。剣王は11月の両国大会で清宮に1年で2度目のタイトルマッチを敗北しまして、 GAC ヘビー級王座を逃しました。
まあ、ただ佐久間さん、はい、慶応は田村清に結果を打ったり、うん、新メンバーを入れたり非常に活発に動いてますよね、はい、やっぱりこう常に話題の中心には、ね、出てくるようになってるんですね。タイトルはないんですよね今後は、はい、にもかかわらずこう話題になってくるっていうのはやっぱ慶応がそれだけねこうリング上に何かしらの火種を振りまいてるということですからね。おっと越田がジャンピングヒップアタック一発で流れを変えます。ここは剣王が捕まりました。同じ8体制を歌う軍団同士の戦いになります。ここは斉藤がデスクロークすかさず明がトップロープウエササビが舞うウエササビプレス越田がトップですよ。越田がいつの間にかトップロープニュートラルコーナートップロープに上がっています。越田が白うわミサイルヒップ平成維新軍のさあ勝利の方程式。いや非常にいい連携ですねこれ。剣王危ないですね、はい、斉藤はこれ逆にチャンスですねこれ。斉藤は等しい。さあここはアイアンクロースラムの体勢。剣王にアイアンクロースラムねじ伏せるか斉藤。剣王肩を上げた。過労して肩を上げました。剣王苦しくなりました。やはり杉浦選手この平成新聞の組織力、そうですね、これはもうやはり長年伊達じゃないですね。そうですね。おっとスイキングですよ。振り払ってハイキック、そしてぶちかましていく稲村。今後も連携では負けていられません。斉藤スープレックス、ちょっと引っかかったですね。引っかかったですね。剣王はトップロープに登った。 PFS グッドスタンプを突き刺した。斉藤を破りました。最後はここが佐久間さん逆転勝利という形でしたが、はい、そうですね、最後の、ね、連携はやっぱり良かったですよね。こう全体的な勢いはやっぱ平成維新軍のあったなというふうにね、この試合に関しては見られましたね。杉浦選手はいかがでしたか。いや、 やっぱり勝たないといけないし、でもそれ以上にやっぱし内容もね、あの組織力して圧倒して勝ってほしかったですけどね。あー、なるほどね、うん、なんか試合の内容としては平成維新軍の方が、そうですね、ここで清宮海斗のテーマ曲がかかります。昨日の後楽園大会 GH ヘビー級選手権で塩崎豪に敗れ、およそ1年間守ってきたベルトを失いました。しかし箱舟に新しい景色を描いてきた男の挑戦はまだ始まったばかり。敗北から立ち上がっていく姿をこれから見せていきます。清宮海斗、丸腰になった23歳の次の夢は何か、次の新しい景色はどんな景色なのか。昨日敗れてなお強しという印象を与えた若きエースの動向に注目であります。キャリア4年で去年1年フォアのトップ選手を次々と超えてきました。箱舟の救世主清宮海斗であります。
そうです、なんかあの腰にベルトがないんですね。そうなんですね。シングルマッチ30分一本勝負になります。さあこの試合はおっとワグナーと清宮のシングルマッチということです。佐久間さん、ね、楽しみな顔合わせですよね、はい、あの清宮としては昨日の、ね、タイトルマッチで負けてからの出直しでシングルでこう出直せるというのはある意味でいいかもしれないですよね。一つここでねやっぱりきっちり内容と結果を残してリスタートしたいですよね、うん。清宮にとっては今日からがリスタート再スタートになります。その相手はイホデ・ドクトル・ワグナー・ジュニア。さあゴングが鳴りました。まあ、このワグナー・ジュニアも佐久間さん、はい、GAC 王者時代の清宮にこのベルト挑戦をアピールしたりもしていて、ね、非常にこのヘビーのベルトを意識してるんですよね、はい、これねワグナーにとってはすごくモチベーションの上がる試合だと思うんですよ、はい、やはりね今前王者になってしまいましたけどこの清宮との試合でね内容結果でいいものを残すと必然的にやっぱり現チャンピオンへのね挑戦への道というのを開けてきますよね。そうですね。そういう意味ではこのワグナーにとっては非常に重要な一戦チャンスであります。メキシコのスペルエストレージャードクトルワグナージュニアの血を引く男、去年の N1 ビクトリーからドアに参戦しております。杉浦選手、はい、このワグナーも杉浦君の一員なんですが、はい、だいぶ日本に慣れてきたような印象がありますが、そうですね、メキシコ人特有のねよくある結構自由とかわがままな選手が多いんですよ、彼はね結構真面目ですね。あ、そうですか、はい、で日本のスタイルにも覚えようというあれもあるし非常に真面目です。まあでもその姿勢がリング上にもその垣間見ることができま す, そうです、ね、あこういったスタイルにも対応していく相手見方ね。やはり佐久間さん、メキシコのスタイルと日本のスタイルはだいぶ違いますので、はい、戸惑う選手多いんですけれども、ねまあまあ、今回シングルマッチですけどタッグマッチなんかねもう基本的にはルチャはノータッチのルールで試合をやってますしね、3本勝負が多かったりとかいろいろな試合の仕組みの違いもありますからね、コンタクトの仕方もそもそも違いますからね。そうですよね、はい。まあ、ただワグナーの場合には、ね、もう本当にプロレス一家で育ってきてますから、まあ、メキシコのプロレスだけじゃなくて、ね、もうお父さんもそうですしやっぱり日本のプロレスアメリカのプロレスっていうのも当然学んできていると思いますからそういった部分で、ね、幅の広さを感じますよね。まあ、このルチャリブレそのルチャドールになるために生まれてきた男英才教育を受けてきました。日本でドクトルワグナージュニアまだ28歳です。キャリアは11年、大型なんですが空中殺法も難なくこなします。まさきまさん非常にこの化けそうな素質を持っていますよね。まだまだ伸びますよね、まあ、キャリア11年あるとはいえ、はい、まあ、ここでね去年が日本マットに初めて来たわけですよね、そういったところでいうとまだまだこれから学んでいけることがたくさんあるということですからね。まあ、メキシコではお父さんとこの一緒になって参戦することが多かったんですがもうすでに独り立ちした感があります。ワグナーが飛んでいく、この巨体でも飛び出す、おっとプランチャー、着地した、逆水平バックハンドチョップをやっていった。まあ、杉浦選手こうしたところ、はい、ワグナー非常に勘がいいですよね。そうですね、先ほど言いますね。でも今のちょっと飛んでる見たかったですね。そうですね、思い切ったこの空中ランプを持っています。お平手打ち、すごい音がしました。やればメキコ、満員のファンにアピールします。ワグナー客の心も掴むのもなんか天性のもんですよ ね、 ああいうところは。メキシコ人は本当にこのお客さんを意識する戦いが非常にうまい。さあこういったところはちょっとお父さんの動きに思い出させますが、上から押しかかっていきましたワグナー。ここまではやや清宮回転が押されています。清宮は2018年12月に杉浦選手からベルトを奪ってから1年間で6回防衛、丸藤杉浦という象徴を超え剣王北宮中島とキャリアわずか4年足らずでノアのトップ選手を倒してきました。さらに2019年プロレス大賞の感動賞を2年連続で受賞しております。
佐久間さん、はい、プロレス界絶対にも清宮の名が響くようになってきましたね。そうですね、やっぱり去年1年間の防衛ロードは非常に素晴らしいものでしたから、それがねプロレス界全体での評価にもつながっていると思います。まさにね今日のこのシングルマッチってノンタイトルですよね、はい、ノンタイトルの中でもこうタイトルマッチさながらの試合をね見せてほしいというところがありますし、そこでベルトがなくてもこう成長した姿っていうのをね見たいですよね。杉浦選手はこの清宮 の, このチャンピオンとしての1年間はどういう風に見ますか？いや、もう素晴らしいと思いますよ。そうですか。でタイトルマッチこなせばこなすほど試合内も良くなっている感じがしましたね。そうでしたね、はい、昨日の試合も負けてはしまったけど非常に素晴らしかったですね、はいはい、本当に落ち着きが成長してきましたね。出てきてますしね試合にも本当に結構ねこの若さでベルト巻いちゃうとプレッシャーで押し潰される選手とかいるんですけど、彼はもう本当に全然素晴らしいです、まあ、いろいろ話聞くと本番に非常に強いっていうね、そういうこの度胸もあるようですが、またやっぱりあの G1 の戦いを経験したことによって打たれ強さとかもすごく増しましたよね。昨日も本当にそういう感じがしましたし、はい、ものすごい攻撃を受けてもやっぱり盛り返せるだけの体力タフさっていうのついてますよね。まあ、昨日話を伺ったところこの1年間で考え方もそのベルトへの意識も全て変わったんだというふうに話していました。その心身の成長がこの戦いに出ています。うわおーっとーコーナーバットへのジャーマンです。これは杉浦選手もよく使う技ですが、パクったけど最初のちょっとオリジナルを加えて、あ、そうですね、入り方が違いましたね。だから許す、はい、やっぱね今みたいにやるとどっちにこう投げられるのかわからないみたいなところがあって、ね、やられる側としては大変ですよね。やはりターンバックの角に、はい、あの頭が当たると首がすごい入っちゃって効くんですよ。もうどんな入り方するか全く想定できませんからね。そうそうそう、非常に危険な技を繰り出していきましたワグナー。ちょっとチャンスです。そうですね、清宮が頭を押さえています。先ほどのコーナーへのジャーマンがまだ効いているか。ワグナーはこの清宮に帰って GH ヘビーに名乗りを上げたいところ。しかし同じ外国人マイケル・エルガンも GH ヘビーのベルトを狙っています。おっとドロップキック、素早いドロップキック。このドロップキックでやっぱり流れ変えられるというのが清宮の一つ武器になってきましたね。そして人間強ジャーマンスープレックスホールド、大きなワグナーをしっかりと投げ切ってみせました清宮海斗。昨日敗れたベルトを失った精神的ショックは払拭できたでありましょうか。さあここでタイガースープレックスとどめにかかります。しかしワグナーが足をロックしています。バックの取り合い、目まぐるしい動き、ラウンドハウスキック、ワグナーそこから潜り込んで、もっとこの体勢から投げていこうというのか。おっとひねりを加えた、ひねりを加えたブレインバスター、肩を上げました清宮です。ひねりとか加えるとまっすぐ落ちるので受け身取りづらいんですよね。あーなるほど、ちょっと清宮がまだ首のあたり押さえています。ワグナー優勢、大きな技もたくさん持っていますワグナー。しかしここは切り返していく、おっとワグナーも対応する、力比べになった、おっと落としていく、変形のエメラルドフローション。今みたいなこう劣勢な流れで一つこう、ね、投げの打ち合いで勝てるとやっぱりこうチャンスきますよ ね、 そうですね。さあここで流れが出てきた、あーっとタイガースープレックス、ちょっと体勢が崩れました。しかし抑え込んで3カウントです。体勢崩れたんでね、抑え込んで帰って、はい、対応が早くてよかったです ね、 ですね今のは、清宮海斗が日本でドクトルワグナージュニアに苦しめられながらも勝利を収めています。なんかこうやられた時にねやっぱり盛り返せるというか落ち着きがありますよね清宮は。そうですね、はい、そのあたりがこうやっぱチャンピオン経験して変わった部分だなというふうに今日の試合でも感じられます ね、 まあ杉浦選手、清宮はこの1年間で本当にプロレス界でも一番成長した選手かもしれませんよね。そうじゃないですか、ね、まだこれで23、そうです、
俺49なのよ、彼49の時どうなってんだろうね。ちょっと想像つかないです ね。でも本当20代ね、まだまだ伸びるし、30代でも楽しみですよね。はい、セミファイナルが始まります。場内の歓声が一段と高くなりました。そして大きな手拍子が沸き起こっております。ノア・ジーヤの人気軍団ラーテルズが入ってくるようであります。今ノア・ジュニアの戦いはラーテルズ対スティンガーの構想が中心です。両軍の果てしなき戦いがノア・ジュニアのレベルを押し上げております。さあ忠助、そして原田、やはりラーテルズ4人揃って入ってまいりました。かつてのノア・ジュニアの黄金時代を超えるリーダー原田の熱き思いは理想の形へと近づいています。鉄の団結を誇るラーテルズ、1年前は2人になり解散の危機もありましたが、再び結束して4人で突っ走ってきた。この4人なら何でもできる。さあまずは傭兵です。ラーテルズの暴れん坊忠助、昨日 GAC ジュニアベルトを失いました早田、カードを引き去りますと IBW ジュニアヘビー級チャンピオンベルトの耳です。原田大輔、おっと小川義成のテーマ曲がヒットした。ここでも構想が、いやー来ましたね。さあスティッガー対ラーテルズ、小川が先手を鍛えてきた。その腰には昨日取った GSC ジュニアヘビー級のベルト、小峠の腰にはタッグのベルトが巻かれております。スティッガーの4人衆が入ってきた。新 GSC ジュニアヘビー級チャンピオンノアのジャックナイフ小川義成、昨日ジュニアタッグベルトを見事防衛いたしました。鈴木小太郎 GSC ジュニアタッグチャンピオン、そのパートナー小峠敦史、イギリスのストライカークリス・リンチウィーであります。まだ来るんですね選手、これはそういうことですかね。4対4の8人タッグマッチかと思ったんですが、ここでおっとダグ・ウィリアムスです。ダグ・ウィリアムスが登場してまいりました。ってことは相手もそういうことですかね、もう一人いるかもしれませんね。ノアの常連外国人、およそ1年ぶりのノアマットフルス参戦でありますダグ・ウィリアムス、イギリスです。あっとウィリアムスは小川と今ハイタッチを、おっとこのテーマはなんかすごいテーマになります。とあの男が 1.5 ノアの 1.5 に上陸、ファンは分かっています。誰が出てくるのか、そう武藤圭司、これはとんでもないビッグサプライズ、武藤圭司がノアの 1.5 に降臨であります。おなじみの白装束、ああ身を翻してリングに入った。まさかの電撃参戦武藤圭司、一気になんか持っていっちゃいますね。いやすごいですね。60分一本勝負でございます。ここで10人タッグマッチと発表されました。これはラーテルズサイドに武藤がつきまして、スティンガーサイドにダグ・ウィリアムスということです。お先発を買って出るいやなんか違和感がありますね。杉浦選手面白いですね。面白いですね。なかなかカオスですね。武藤が先発、対するはダグ・ウィリアムス、これも一撃対決、楽しみなカオスですね。いやま
さか武藤が出てくるとは思いませんでした。まさか本当に我々も知らなかったですからね、はい、いやこれはびっくりしましたね。本物が出てくるのかちょっと、ね、姿を現すまでちょっと疑問でしたから ね、武藤のノアマット参戦は去年9月の大阪ですかね、はい、そうですね、あのビッグマッチ、いやこれをね予告しないで出てきてしまうとね なかなかですよ、予告した方がいいけど、ね、しないっていうところもね、これはあの今日見に来たお客さんも本当に得ですよね、福袋みたいな、ね、お年玉ですね本当にこれお年玉です、はい、ある意味では鈴木さん、隣の東京ドームに出てもいい選手ですけれども ね、 ね、これはビッグな隠し玉でしたね。さあまずはダグ・ウィリアムスと武藤敬司が探り合っております。当然これも初対決でしょう。サイドヘッドに行きました。ダグ・ウィリアムスはイギリス出身、キャリア27年47歳です、まあ、母国では引退状態だそうですが、東京のクリス・リンジュにノアでの戦いを教えたいと日本にやってきました。まあ、このダグの持つ佐賀さん、ブリティッシュスタイルは日本でも今再評価されてますよね。そうですね、まあ、やっぱりねこう常連外国人選手だった時も本当にそのテクニックでねみんなをうならしてくれましたからね。特にこの小川義成との日英テクニシャン対決、はい、これは武道館を沸かせましたよね。そうですね、この2人がね今このまた同じコーナーに立っているというのもねなかなかこういう時ならではですよね。さあここはじっくりとグラウンド、武藤もダグ・ウィリアムスを味わおうというのか。ダグは言っていました、ブリティッシュスタイルというのはテクニックを駆使しながら焦らずにゆっくりゆっくりと攻め込んでいくことなんだというふうに話していました。まあ、武藤もね本当はグランドテクニック非常に高いものがありますからね、さあ鈴木小太郎対忠介という局面になりました。ここはやっぱベルトを取られてますからね。そうですよね、忠介としてはやっぱ一つ返したいですね、はい、1.10 横浜のジャントホールで開幕しますグローバルジュニアリーグ戦、この2人は同じ B ブロックに入っております。鈴木小太郎と忠介同じ B ブロック、当然それを意識した戦いになります。おっと素早くラマヒストラルで固めていく、ここからエンドレスワルツもあります。しかしおっと忠介が2パックの体勢、カウントツー、お互いに手の内分かっている。いやまあ本当にお互い気抜けないですよね、一瞬の隙で抑え込まれてしまいますからね。まあ、杉浦選手ラーテルス対スティンガー去年も何度も対戦してきましたが、うん、本当にこの攻防の精度が上がってますよね。そうですね、ラーテルスの中で田中選手がすごい良くなりましたね。あそうですか、うん、どんなところが、あの最初来た時はやっぱりなんかちょっと反応がしなのか、あんまりこの他の3人に飲まれちゃってるとこがあったんですけど、自分の良さを出せるようになってきた。なるほど、まあ、何かこのありのままを自分を出すという佐久間さん吹っ切れたことがあったのかもしれませんよね、はい、そうですね、はい、まあ、ましてね本当にまたあとは一つベルトが自分だけ取れていないというのもあって、それもタイトルをね両国で取って払拭したところがあったので、そうですね、伸び伸び感がね余計に出てきましたよね。さあ小川が入ります。小川と早田、この2人は昨日の 1.4 コラケーホール GHC ジュニアヘビー級タイトルマッチでぶつかりまして、早田を破って小川がキャリア35年53歳にして GHC ジュニアヘビー級王座を初体感いたしました。杉浦選手、この小川選手の体感元気だよね、53歳ですからね、変わんないよね。小川は GH ヘビーを1回、 GH スタッグ2回とヘビー級のベルトを取ったことがあるんですが、これで GH ジュニアヘビーを取って全てのフロアのベルトを制覇しました。何年に初なの、ジュニアは 初めてですね、挑戦も初めてでしたからね。あそうか、まあ、だから佐久間さん、小川選手が取ったのはシングルでベルトを取ったの GC ヘビーぐらいですよ ね、 そうですね。さあここで武藤と小川フラッシングエルボー、あの辺りもねかつて東京ドームで戦ってますからね、はい、そうでしたね2004年の7月総会ですね、三沢さん、武藤さんの対決に注目が詰まってましたけど、その時にね対戦してるんですよ、あれ以来ですかね。ここで
試合が動きそうでありますが、陽平と武藤が何かコミュニケーションを交わしています。あ、やっていいですかってことでしょうかね。行けという武藤、おラブポーズからシャイニングザード、ちょっと時間かかりすぎましたね。ちょっと気を使いすぎた陽平、バックドロップ、そこしねえな。まあ杉浦さん、あれもすぐ行けばよかったんですけどね。一応断ってから本人の前ですからね。まあリング上で断りを入れながらというのも珍しいんですが、しかし今の一連の場面、場内がどーっと沸きました。鈴木小太郎が走り込んで強烈な2ジャンピング2アタックから地獄の弾頭台、そのまま抑え込む。小太郎は昨日の後楽園大会では GAC ジュニアタッグ選手権小峠と組んで混合ジュニアの覇王仁王と対戦、貫禄の内容で初防衛に成功しております。ああ、リッチへの目の覚めるようなサッカーボールキック、傭兵に見舞っていく。このキックの威力も増していますクリス・リッチウェイ。おっと、リッチウェイ昨日もそうだったんですけど非常に調子良さそうですよ ね。これもうジュニアリーグ戦に向けてもう十分いい仕上がりしてる感じがしますね。そして同郷の先輩であります、ダグ・ウィリアムスと連携していきますクリス・リッチウェイ。簡単に道場練習してたけどリッチエも練習してましたね。ああそうですか。これじゃあもうやっぱ仕上がり良さそうですね、です本当に、はい、杉浦さんもでも元日に行ってるんですね。やることって、まあその練習という点では今日試合前もこの小川選手が若手をリングで指導しているところ、このダグ・ウィリアムスがねもうじっとそれを見つめていましたよね。こういうところでね、まあ、戦いながら学べるっていうのもありますしね、こうなかなかねこう道場とかで小川選手とかに見てもらう機会がないと思うんで、若い選手は特にこう、ね、試合前に見てもらえるっていうのは成長につながってますよね。そうですね、膝を落としていきました小峠。この試合はセミファイナルです。10人タッグマッチ、さあカバーに来ます。デスペナルティを予告しましたが傭兵が切り返しました。まあ、小峠も佐久間さん今 GAC のジュニアタッグチャンピオンですが、はい、この後開幕するグローバルジュニアリーグ、これでやはり進化が問われるでしょうね。そうですね、やっぱねジュニアに戻って盛り上げるといってね、やっぱり結果が当然欲しいですよね。今チャンピオンがねスティンガーの小川ですけど、まあ、このリーグ戦でね優勝すれば同門対決っていうのが当然開けてきますから、もう結果を求めてる分相当大きいんじゃないですかね。これが吹っ切れたテンションがテンションがすごいですよね。もう自分の世界を作ってしまいますからね。やっぱりめげずにやり続けたら武藤さんに絡みたい、からみたいに味方でも。さあ忠相が諦めません。ゆっくり振り返りました。ちょっと妙な間ができています。ハルクホーガーみたいでしたね。この体勢が崩れました。タダスケが過剰なまでのテンションで一気に押し切ろうとしています。ジダンダを踏む、ロープへ飛んでラリアットを狙う、かわした小峠が素早くサイドエフェクト。タダスケの動きを握っています。小峠レッグショット、タダスケが今度はかわした、担ぎ上げます。 OB トライスか、いやこれは小峠が切り返してキルスイッチの体勢、なかなか技が決まらない。 DDT もこれもかいくぐってヘッドバット、
深いドッキリスイッチを狙います。バイシクルキック顔面です。ダダスケ、すごさ、技が決まりませんね。ラリアット、本当にね、読み合いですよね。なんか何かこうフェイントを入れるとかね、こうなんか違う動きが入ってからではないと決まらないぐらい、もう何度も対戦してますからね。これ元々のスタートからね、大阪プロ時代からも知ってますし、ノアになってこのスティンガーとラテルズも本当に何度も戦ってますからね、非常に見応えがあります。おスロイダー、カウンターのスロイダーです。原田はジュニアリーグ戦 D ブロック、クリス・リッチウェイ、田中稔、仁王というある意味では死の組に入りました。ただ原田もやはり GHC ジュニアヘビー級王座、これを取り返してくるでしょう。ローザンライトスープレックスホールド、いくぞ。15分経過のアナウンスがありました。小太郎に対してフットスタンプを狙う。小太郎かわします。ロープを振っていく。小太郎がビット。杉浦選手、いつ見ても杉小太郎の動きは柔らかいですね。そうですね、非常にしなやかな動き。ここからブルーデスティニーを狙います。しかしこれは警戒している原田、着地した。エルボー打ち合います。小太郎が外撃のコンビネーション、おっとボディへのエルボー、原田、おっと小太郎も同じ技で返していく。ニアパーローリングエルボー、わかんないくなってきますね。すごいですね。この攻防が、非常に緻密な攻防、こういった緻密な攻防を積み上げていくのが二人の戦い。さあ武藤が入ります。武藤敬司対鈴木小太郎、これも非常に新鮮なドラゴンスクリュー、出ました。ドラゴンスクリュー、これ武藤の時間ですね。来ました、シオンの字固め。武藤敬司天下の宝刀を抜きました。足音の字、杉浦選手いかがですか。いやちょっといいなと思っちゃいます。俺も足音の字食らいたいです食らいたい。そうですか、杉浦選手が思ってるぐらいですから、佐久間さんみんな思ってるでしょうね、はい。まあね、ダメージはともかくとして、やっぱ武藤敬司と戦ったっていうね、感覚がやっぱり残りますよね。そうですね、まあなんか聞いたところによると、武藤敬司の足音の字は隙間がなくて他の足の字とは違うんだというね、話も聞きましたが、さあここは武藤を狙っていきます。おーすごいな。ダグ・ウィリアムスが膝を落としていく。急降下爆撃、そして小峠もスプラッシュで続いていく。大胆不敵にも武藤敬司狙い狙っていきましたね。来ましたね、10人がエリミナルティいます。武藤コールが沸き起こる。小川と小太郎がダブルのタイガードライバーを狙っている。しかし傭兵が入ってくる。早田も入ってきた。傭兵トラスキック、早田もトラスキック、そして4方向からこれいくんじゃないですか。お膳立ては整いました。武藤はドラムスクリュー、そしてこれがプロレスラブポーズ、未来を定めるシャイニングザード。先行魔術一戦武藤が鈴木小太郎を破りました。杉浦選手いかがでしたか。いやなんかもうファン目線で見ちゃってましたね本当ですよね、楽しい試合でしたね。佐久間さんどうでしょう。もう本当に完全にね、ラーテルズがこうサポートに回ってたっていうところですよね。武藤敬司を軸に戦ってなかなかいいチームワークだったんじゃないですかね。そうですよね、はい、まさにお正月らしい贅沢なこの10人タッグマッチでありました。ラーテルズが嬉しそうにこのプロレスラブポーズ、
ょっとファンの顔に戻っているようにも見えます。今ガッチリ拍手を交わして武藤圭司がファンライド拍手の中一足先に引き上げていきます。サプライズ登場武藤圭司、見事に勝利を収めております。正直ほとんどのレスラーがね初対面というかね、まあ小川はやったことなんだけど、まあ途中味方か敵か分かんなくなっちゃったよ。なんかやっぱり若いこういう若い選手たちのこのなんていうのなんか新しく出てくるぞというこういう気持ちというかうねりというかそういうのをすげえ感じて、今年早々の試合で本当元気もらったよお前から。まだ初めだからな、今年あたりはもう少し数多くねノアで上がる可能性もあるしないかもしれないし、みんなね初対面でねやる選手みんな初対面これはこれでねすげえ俺からして難しさがあるんですよ。まあ一つこれもなんか勉強というか、こういうのを一個一個こなしていけばねまだ自分の傘になると思うし、さあここでタイトルマッチのテーマが流れました。ビジョンには GHC タッグチームチャンピオンシップの文字ということはこれより GHC タッグ選手権が始まるようです。このセミファイナルでしたのでこの試合がメインイベントということになります。さあチャンピオンは中島塩崎ですがこれに挑戦するのは誰かこれは全く分かっていません。テーマ曲ですから佐久間さんチャレンジャーチームということでしょうかね。これはチャンピオンのあれですかね。アクシスの団体テーマですかね。アクシスの新しいテーマですね。ということはチャンピオンが先に登場してくるということでしょうか。チャレンジャーの、ね、試合出てない選手はマルージ選手が出てない。マルージは出てませんね。塩崎は2日でタイトルマッチ連続でタイトルマッチですね。これが二冠王の宿命ですよね。両方メインですね。そうなっちゃうね、さあ塩崎と中島タッグチャンピオンが先に出てまいりました。塩崎の腰には昨日取ったばかり GHC のヘビー級ベルトが巻かれております。塩崎はヘビー級二冠王、このヘビー級二冠王というのはノアで史上3人目の快挙です。小橋健太さん、そして森島武史選手、この2人に続く史上3人目の快挙、二冠王として入ってまいりました塩崎号であります。昨日は三沢さんを思わせるグリーンのニューコスチュームでしたが今日はアクシスの黒いコスチュームです。中島克彦、昨日はマイケル・エルガット、すさまじい乱打戦を披露いたしました。明けて今日は GHC タッグの防衛戦であります。まずはチャンピオンチームアクシスリングインです。さあ丸藤のテーマまだ出ていませんでした。丸藤直道が GHC タッグ挑戦に向かいます。さあそのパートナーは果たして誰でしょうか。一人で出てきました。パートナーの姿は見当たりません。丸藤は年始に DDT のリングに登場、ザ・スターボックスに加入というニュースがありましたが果たしてそれに関わる選手が出てくるんでありましょうか。現在丸藤はノアのどのユニットにも入らずより輝ける場所を探して戦いの旅を続けています。丸藤直道リングインです。
おおっと、ここであの選手が出てくる。マルフリとは確かにこのところ接点がありました。まさかの GH タッグ挑戦です。場内モッチーコール、モッチーコールは響き当たっています。こんなコールあるんですね、お客さん。場外に埋まりました。ノアの 1.5 オラキホールのメインイベント、マルフジと組むのはこの男、ドラゴンゲート望月正明だ。気合一戦、まさにこの面構え戦いに生きてきた勝負師の風貌であります。さあ妥協なき勝負師、ドラゴンゲート望月正明リングインです。選手権者に参加しまして、選手権者塩崎郷中島和彦によりチャンピオンベルトの返還でございます。選手権メインイベント、2019年はこの GH タッグ王者チームアクシスがヘビー級のタッグ戦線を牽引してきました。今日が4度目の防衛戦ということになります。本日のメインイベント GHタッグ選手権試合、60分一本勝負でございます。青が挑戦者チーム、ドラゴンゲーム190パット、望月正明。サプライズ参戦です。ドラゴンゲート、望月正明。190パット、マルジーナオミチ。そしてさまよう天才、丸藤直道です。アクオが GH ラグ選手権チャンピオンチームアッシュ210パト、中島克彦。チャンピオンチーム、まずは中島克彦がコールされました。240パト、塩崎郷。 GH ヘビー、 GH タッグ史上3人目の2冠王、塩崎郷です。さあノアの 1.5 メインイベントは GH タッグ選手権試合、チャンピオン塩崎中島組に丸藤望月組が挑戦します。いや佐久間さん、はい、この試合もちょっとびっくりしましたね、うん、そうですね、まあね、こうね、出てきた選手をたどっていって一人足りないなとは思っていたんですけど、はい、望月選手が出てきましたか。まあでも望月がこのノア参戦のきっかけとなったのは、うん、この丸藤との対戦だったという意味合いも含めると、このタッグは必然だったのかもしれませんがね。そうですね、まあね、もう当然この2人は息も合ってますし、また実力が十分ですからね、チャンピオンチームとしては予測が立たないところもあると思うので、なかなかこのね、いきなりの防衛戦というのはちょっと難しい部分もあるかもしれないですよね。そうですね、杉浦選手、この丸藤望月組というのはいかがですか。いや、チームとしてはね、仲がいいんでね、この2人。そうですよね、いいと思います。でもさっき佐久間さんが言ったように、本当にどんなチームかわからないのを急遽ね、選手権組まれて、チャンピオンのは本当にやりづらいと思います、逆に。まあ、心の準備というものも全くできていない状態での戦いになります。さあ中島対望月であります。この2人も長い因縁があります。中島が若い時からこの望月とは、まあ、佐久間さん、はい、一時ライバル関係でしたよね。そうですね、もう本当に新人時代の時から戦ってますからね。まあね、高い壁として望月やっぱ君臨してましたけど、今の中島はもう全く別人ですからね。まあ、長い時を経て、まあ、去年のエドワンビクトリーでこの2人は再会しました。さあ望月や序盤からいい動きを見せていきます。共に蹴りを得意としている、空を切る。2人のバックボーンは同じ空手であります。この空手の蹴り、
坂本さん強烈ですよね。そうですね、まあ本当に、まあ、持ち付きも大ベテランですけど、はい、誰と戦っても真っ向勝負の、まあ、杉浦さんもそうですけど、年齢も変わらないですよ ね、 そうですね。だけどもう本当に真っ向勝負は絶対変えないっていうスタイルですよね、はい。まあ、ドラゴンゲートも非常に若い団体ですけど、若い選手たちに混じってものすごい数の興行試合数をこなしてきているところでもね、やっぱ常にコンディションがいいですよね。そうですね。そっちのコーナー。杉浦選手、はい、その望月は今、ね、年齢が杉浦選手同じ49歳ということ で、 そうです、ね、だいぶこう刺激を受ける存在ではあるんじゃないですか。望月選手もコンディションいいですし ね、 ね、はい、刺激を受けます。ここで丸藤が入ります。チャンピオンチームは塩崎が入った。会場は応援合戦です。丸藤コール、塩崎コール、甲をつつけがたいコールが沸き起こっています。これはでも佐山さん、ノーファンとしてはどっちを応援していいか分からないと思いますね。塩崎は昨日の甲羅県、清宮の持つ GH ヘビー級王座におよそ1年5ヶ月ぶりに挑戦しました。そして見事最後はムーンサルトプレスで勝利しまして、およそ3年半ぶり4度目の大会を果たしました。まあ、杉浦選手20周年イヤーは彼が先頭に立っていくということになりましたが、はい、昨日言いましたよね、俺がの言いましたね。まあ、あの正直待ってましたからね。あ、その言葉を待ってたし、昨日のお客さんの反応も待ってたんじゃないですか。やっぱしそれから塩崎がようやくノアに帰ってこれたという発言もありました。あれも印象的でしたよね。やっぱなんかどっかちょっと後ろめたさっていうかね、なんかあったんでしょうね。でも昨日も吹っ切れて本当に引っ張ってもらいたいです。そうですね、佐久間さん、もう腹は決まったでしょうね、はい、これはもう正直ね、まあ、そうなんですよね。やっぱり本当にね、2009年の6月14日に彼は GH のベルトを、ね、最初に巻いた時からやっぱり本来ノアの顔になるべきであって、なかなかね、こういろいろ紆余曲折があって、はい、本当に誰よりも誰よりもこう苦しんでた部分があったと思うんですよ ね、 そ、 すね、それを自分のファイトで吹っ切ったっていうのがやっぱ一番大きいですね。やっぱ自分で吹っ切るしかないんですよね。それをやっぱ彼がリング上でそれを証明した、そして自分がノアだって言った、これはやっぱりこの20周年のノアにとっては非常に大きなスタートになりましたよね。まあ、ノアに戻ってきてからおよそ4年の月日、逆水平、いやこの一撃も本当去年の、ね、夏以降だと思うんですけど、チョップの威力っていうのは非常に増してるんですよ ね、 そうですね。まあ、そのチョップをもう何年も食らってる杉浦選手からすると、うん、最近の勝負どうですか。胸が裂けるんですよ、流血されてます。そんで俺も何回も流血がもうなんかあのなんていうの、あのこういうかさぶたになってる、かさぶたの後のこのもう残っちゃってるんですよ、もうボコボコしてるんですよ。ブッチャーの額みたいなんですよ。そうそうそう、そうなるんですか。そう、胸がそんなになるなんて聞いたことないですよ。腕が裂けるチョップというのを放つ選手はちょっとあまりこのプロレス界見渡してもいないと思います。場外が激戦になりました。正崎のチョップはね、重いんですけど切ればあるんですよ。両方あるんですよ、両方。丸内選手はどっちかというと綺麗ですから、そうですね、無知のようなタイプですよね。そうそう、で小林さんは重かったんですけど、塩崎はなんか両方揃えてるようなチョップですね。両方兼ね備えてるという。それは若い頃から本当にこの塩崎はチョップにこだわって磨いてきた、それが大きな武器になっています。はいはい、ちょっとうまくこれはブロックしました、丸内ならでは。あ、四角からトラスキック、まあ、杉浦選手なかなか入ってきました ね、 ね、 そうね、なかなか読めない動きですよ。これは素晴らしいアイデア、丸内。そして望月が入る、逆水平ブロックした。あ、ナックル、ここ一番で見せる望月の右ストレート、反則ですね、反則ですね。まあ、杉浦選手もね、非常に対応して、そうですね、杉浦さんも相当出してますけどね。
撃する組。さあ反撃するアクシスですが、おっと、ああ二角蹴り、コーナーの相手に二角蹴り格好、二人を鉢合わせにした。望月がブレました。今のような、ね、こう相手を利用したりするのと望月非常にうまいんですよね。ドラゴンゲートはあのメキシコのルーツ持ってるんで、はい、ノータッチルールでの試合を6人タッグとかを頻繁にやってるので、ああいう混戦になった時の動きが非常にうまいんですよね。あれは今うまく利用しましたね。間ができるとタッグマッチは強いですよね、うん、そうですね。さあ相手を出しておいて中島を仕留めにかかりますが、中島を反撃する。ドラゴンスクリュー、望月の蹴り足を掴んでドラゴンスクリューひねっていきました。中島克彦、ノアの 1.5 後楽園ホール大会のメインイベントは GH タッグ選手権です。さあ二冠王の塩崎がリミナーを伺います。逆水平、どよめきが起こる。ちょっと待ってくれという表情の望月、しかし容赦しない塩崎がショップを連射する。マシンガン、おっと望月も意地を見せる。しかしまた体勢を入れ替えてマシンガン発射。本当に嫌そうですね。これはかなり効いてますね。これはドラゴンゲートではないでしょうか、ね、ないですよね。手下げるチョップ、胸真っ赤になってるけど塩崎の手も真っ赤になるんですよね。ああそうですか、打ってる方もね。フィッシャーマンラスターを狙う落月が抵抗しています。また逆水平、力任せに来ました塩崎。望月がカウンターのかかと落とし、もう一発足の裏で蹴っていきます。また突進する、これはキャッチしました。逆水平、望月気持ちを見せる。強烈でしたね今の。丸藤につなぎます。ここですよね、丸藤がねどれだけ盛り返せるか。そうですね、先ほどのね出番の時にかなり劣勢でしたから、まあ、チームに流れを呼び込む意味でもここはすごく大事になってきますね。今間違いなくノアでノアのヘビー級で最強のタッグチームアクシスに対して丸藤が果敢にいきます。ジャンピングしてのバックエルボー。塩崎は昨日メインであれだけの戦いをしていたんですが、佐久間さん、はい、全然疲れてないんですかね。そうですよね、まあ、テンションが、ね、非常に上がってますからね、アドレナリンも出てると思いますし、二冠王はやっぱこういうものだというのを、ね、実感もこの4、5の、ね、2日間ですでに実感しますよね、チャンピオンとしての戦いを。ノアも、ね、ノアを引っ張るって言ってるんですから。まあそうですね、やってもらわないと。ここは篠崎もやはり腹をくくってこの激闘に身を投じていきます。逆水平合戦、丸内はちょっと押されている。手が真っ赤でしょ。あそうですね、そこは注目していませんでしたが、ちょっと押しても腫れています。丸藤が腕をねじっていく。15分が経過しました。メインイベントアームブリーカー、ロープへ飛んでいきます。おーカーブストンプ、トラスキック、顔面打ち抜きました丸藤。肩を上げます。シャヌイの体勢、塩崎が切り返しますが、時間差ロープワーク、ラリアットかわした、フライングショルダー。反応も塩崎すごくいいですね。いいですね。走り込んでスピードに乗った毛下げりチョップ、さらにフィッシャーマンバスター。丸藤がなかなか主導権をつかめない。
チャレンジャーチーム佐久間さん反撃できませんね。そうですね、やっぱりこうね流れをつかみたいところの攻防で負けてしまってるっていうのは痛いですよね。チャンピオンは4度目の防衛戦、丸藤の逆水平ちょっと力がありません。対する塩崎のチョップは威力十分、ローリング毛下げりチョップ、そして豪快に持ち上げたゴーフラッシャー、ゴーフラッシャーで片指固め、あっと自力で肩を上げた丸藤、これもう一気に決めにかかりそうですよね。昨日のタイトル奪取劇、その勢いそのままにタッグも防衛するか塩崎豪。ショートレンジ、あっと切り返していった、おっとタイガー、おっとタイガースープレックスの タイガードライバー体勢から腕十字に来ました。そしてキーロック、これはここから回転する、狙いますか、パーフェクトキーロック、これで完成、あー中央だ、パーフェクトキーロック完璧に決まっている、脱出不可能のこの技、あー塩崎が危ない、中島入ってきた、中島間に合いました、これ危なかったですね、今タックじゃなかったら危険でしたね、これもうまさに猫のように俊敏に相手を捕まえて穴蔵に引きずり込んでいきました丸藤直道。さあここで逆転した、あーまたの間からトラスキック顔面打ち抜いた、塩崎が無防備な状態でした、知らない塩崎、これは食らえない、あ塩崎ちょっと足がもつれている、打撃のコンビネーションスピンキック、塩崎がおっとハンマーで返す、ベイダーのようなハンマー、あーこうトラスキック、こう倒れない塩崎、左塩崎もよく倒れなかったですね、倒れず左出しました、ね、ですね、場内が一つになっています。1.5 メインイベント、ちょっと結末が見えません、望月入るサプライズ参戦の望月、タッグベルトをドラゴンゲートに持ち帰るでしょうか、とその続きの蹴り合い、さっきはチョップとチョップで今度は蹴りと蹴りで、ね、肘の張り合いですね、しかしこれはとんでもないレベルの蹴り合い、これはきつい、中島が押し込んでいます、望月どうか、ただ望月は底力があります、彼の心は決して折れない、対角線振っていく、持ち次がかわした、ドロップとホルド顔面蹴り上げる、いや佐久間さん、持ち次もいい戦いしてるんですがね、はい、そうですね、こう一発一発の打ち合いになるとやっぱり中島の方が、ね、重さがありますよね、トラスキック打撃が決まっています、おっと新最強ハイキックカウンターだ、経過ここで望月のハイキックが火を吹いた、今のはいい感じで決まりましたよね、ただ望月もねやっぱまだダメージが残ってるのでここからつなげたいですね、すぐに次の攻撃に移れない望月、しかしながら狙いすましたハイキックがものの見事に決まりました、中島は大ダメージを負っている、望月はチャンス、2人が膝立ちになって、あこれはもう若手時代を彷彿とさせるこの2人の押しばき合い、年の離れたライバル対決、おっと共に得意技を狙う、おっとストマックバスターになった、ボディですか、今頭から押しが危険でしたね、ストマックだ、ちょっと危ない形で中島が落ちました、このボディ一角蹴りで狙いますよ、あそうですね、ロープにセットした望月の一角蹴り、そして丸藤が甲を合わせた、甲を
と一角蹴り同時発射、一気にチャンス来ましたね。来ましたね。あー強烈、そしてソバットバズソーキック蹴りで、さあどうだ、今の危なかったですね。ちょっと流れがもうほとんどこれ顔面の攻撃がついていますので、中島意識の方はどうか。望月が持ち上げたツイスター、望月ツイスター突き刺さった。さあタイトル、あーっと移動しない、まだだ、よく返しましたね佐山さん。いや今のは決まったかと思いましたね。杉浦さん、やっぱり望月底力すごいですね。ありますね、これ丸内選手としては塩崎止めときたいですね。そうですね、下位置になっているリング内、あーっと三角蹴りを狙いましたが、それを阻止します。中島も必死に阻止する。もう中島の表情に余裕はありません。トラスキックカウンター、走り込む、さーっと撃墜した、三角蹴り撃墜、そして中島バックドロップ、また分からなくなって、いやまた振り出しに戻ったような感じになりました。実力は拮抗しています。塩崎は戻ってきた、中島克彦が息を吹き返したか。前から後ろからチョップとキックが飛んでくる。うわ、アクシスのこの非常な猛攻に望月がさらされている。これもう呼吸できないですよね。拷問ですよ、まさに杉浦さんの言葉通り拷問のような連携。一気に逆転したアクシス、丸藤が滑り込んでカットしました。一進一退です。佐川さん、まだ分かりませんね、はい、そうですね、ただこうね、今の望月外ダメージ大きいんで、中島決めたいですね。中島克彦が望月を座らせて、わあ、またこれは容赦ない、前後からのキックの連射、乱れ打ちであります。ランニングローキック決まったか、返した、気持ちで返した。息上がってるのに歩けられて、本当に呼吸もできないですよ。まあ持ち続きは一番苦しいですね。苦しい時ですね。中島が不敵な笑み、バーティカルスパイクを予告しました。上がってしまった、持ち続きはどうか、こらえた、あーっと低い体勢になった、しかしトラスキック命中しています。あー四つん這いの体勢、これは危ないぞ。さすがに効いてますね、望月も。ここから中島克彦は顔面を蹴り上げてくる。おっと、よく今のは見てましたね、よく見てた、今のですが、それを見切って撃墜しました中島。あれでこう決まっちゃうんですよね。そうですね、塩崎が丸藤をラリアットで追放する。あしかし望月が反撃だ、ラリアット、望月が一回転、危ない、上がった、あーっと望月切り返した、ゴールパッケージ、いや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 、塩崎気づいてないよ、塩崎が勝利を確信、しかし背後では望月が大逆転勝利、49歳望月やりました、タイトル移動であります。塩崎まだ分かってないんじゃないですか。そうですね、佐久さん、いやちょっとこれは驚きましたね、完全にチャンピオンチームの勝ちパターンに入ってましたからね。まあ、最後中島がバーティカルスパイクを仕留めるだけだと、はい、まあ、塩崎もそれを確信してちょっと背を向けてしまった、その後ろでは押し付けは丸め込んだということになりました。いやこれはまさかの展開ですねいやでも杉浦選手、やはりこの望月のこの泥臭いね、いや最後の丸め込み頑張りすごいですね、これが望月の粘り執念が勝利を呼び込みました、新チャンピオン誕生。なんか本当に目まぐるしいね、いや本当に入れ替わりますよね、ちょっと今もなんだっていう、まだお客の反応が、
ドラゴンゲート望月がサプライズ参戦で見事アクシスを破り GH タッグ王座を奪取しました。一方で、いや泣くよ俺まあでもノーハンの皆様、新年明けましておめでとうございます。まあ正直今日全てのカードがシークレットで、先に越中さんや武藤さんが出て最後が僕で失礼しましたでもその期待に応えられたのかな。 GC タッグ取りました。ノアは優しいよ、ただの選手が取った、まあ、N1 の名残でレオンは残ってましたけども、今年もちょこちょこ来ていいですか。それでは、まあ、まだドラゴンゲートの放送始まってないんですけども、ノアの皆様、2020年ドラゴンゲート望月正樹よろしくお願いいたします。まず本当に今日来てくれた望月さんに大きな拍手をお願いします。ありがとうございます。2020年ノアにとって本当に大事な年、20周年ノアにとって20周年、うん、この20周年最初からいた3人、昨日来てもらった人間分かると思うんだけども、小川さんのあのベルト取った時との大爆発、杉浦隆の上がり続けるコンディション、そんなの見せられたら俺も黙ってるわけにはいかない。そうか、結構、まあ、古い世代って言ったらあれだけど、もちろん、ね、旗揚げメンバーですから ね、それがベルトもね、そうです、去年言ってることと今年言ってることは違うかもしれない、それでもいいじゃないか。なあ、お昨日言ってたことと今日言ってたこと違うかもしれない、それでもいいじゃないか。おい、大切なもの、大事なものがここにあれば何でもいいんだよ。俺たちの2020年上がり続ける、みんな一緒についてこい。今日はありがとう。ノアの一点後は丸藤直美氏が大会を締めくくりました。杉浦選手、はい、もう本当に旗揚げメンバーがくしくも今日で全員ベルトを持っているということですね。ねえ、まあ、20周年イヤーの始まりに何かこうね、運命的なもの、運命めいたものを感じますけれども、まあでもやっぱり杉浦選手もね、あの旗揚げメンバーとして今年はやるぞという、そういう気持ち新たになったんじゃないですか。そうですね、この3人が巻いてますからね。そうですよね、まあ、特に今丸井選手も言ってましたが、小川選手の体幹が非常にインパクトがありました。さあ、そして今日は GH タッグ王座が丸藤、そして望月のタッグに移動しております。まあ、せっかくですから年始だけども、あれでしょ、これあれ行きましょう、最優秀タッグ行きましょうか、ね、行きましょう、宣言、あ、いち早く宣言、いち早く宣言、ああ、もう、もう他は名乗り出る、もう俺が言ってるから、もう名乗り出る、なんだろう、トシポないんだよ、いやいや、もういいです、一番乗りで、もっとあとね、俺はね、ちょっと最近一人で寂しかったんで、ちょっとチームユニットみたいなの作ろうと思ってるんで、どんどん寄せ集めたいぞ俺。もうね、モッチーさんはね、強制的に入ってます。いや、あのね、モッチーさん、奇遇ですね。僕もね、ドラゴンゲート3本コース入ってないんですよ。あ、本当ですか。はい。もしあれでしたら、自由に、自由に行きましょうよ、行きましょう。各地。行きましょう。これ、MM コンビで行きますんで、これ。見てて、他のレスラーも、ちょっと行きどころがないところですよ。結構どこ出るか分かんないぞ。俺なんか年末パンダちゃんと戦ったパンダちゃんと、まあ、どこ行くか分かんねえからな。俺たちがベストタッグだ。行けよ。